よく見たら焦げちゃってんじゃない？もうそろそろいいんじゃない？美味しそう。さっき待ってね。牧場で買ってきたウインナーでせソーセージーです。早く行くよ。で、私はウイスキーのお湯割りを飲んでおります。ちょっとなってきたね。ね、じゃあ待ってね。まあ、高級のお酒じゃないけど美味しいんですよ、こういうところで飲むと。ちょっとウインナー食べてみようよ、みこちゃん。そろそろ。まだ巻き入れる？焼けてると思うけどね。こっち側もうちょっと焼く。いい感じだよな。ぷくっと、もっとぷくっと割れ目が入るともっと美味しいのか。今すごいいい感じの火具合だからさ。これ食べてから鍋にする？これ食べてから鍋やる？そうだよ。もういいんじゃない？食べようか。食べよう。めちゃめちゃかっこいいです。下に巻きが輻射熱でやっぱり前があったかいね。ここね、風防がついててウインナーのみたいになってるし、こっちは鍋が作ってます。まだここにもう一個乗るからね、2つ乗るからね。これすごいいいわ。これこの焚き火台は優秀。夢牧場で買ったウインナーがめっちゃ美味しいので、皆さんぜひ買って焚き火で食べてください。キメ、私のウイスキーのお湯割りが冷たくなっちゃって、ちょっと温めてます。で、これは牧場で買いました。これがライト光ります。本当だ。これ本当優秀だったな。買ってよかった。で、キーホルダーになって。光るんだよね。そうですね。敷かれた時みたい。ウインナー美味しい。いつも食べてシャウエッセンがしょっぱいけど、しょっぱくない。焚き火のかまどグリルかっけえ。やべえ、かっけえ。よしよし、寒くないし。はーってやると息は白いけど、寒い？寒くない？ででん。ブクブクしております。今日は、鍋の具に豚肉をたっぷり入れて、今からお醤油を入れ、だしを入れてあるのでお醤油入れます。で、ママのウイスキー、また酢鍋です。どうですか、鍋のお味は？美味しい？美味しそう。美味しい。はい、ここに後でうどんを入れます。じゃーん。はい、新しい薪を投入しました。そしてうどんも入れたのです。いやね、もう一個ね並べられるから。鍋の後のうどんを作っております。そしてその横で私のウイスキーお湯割りを温めてます。寒い。ぬるくなっちゃったからお、いい感じ。マジかっこいいです。やばくないですか？お湯割りが冷めちゃった感じです。娘はマシュマロ。キャー、ママのおつまみ湯豆腐、鍋の残りです。そうです。
わすぎほらどれ？あ、本当だ。焦げすぎじゃない？大丈大丈夫。そういう風のやつが美味しいんだよ。夫？飲んじゃった。大丈夫だよ。おかわりしちゃおうかな。おかわ焚き火とね、車があったらね、あといらないよね、正直。雨降ってないしさ。だってみんな結局外でさ、焚き火やってるからさ、焚き火はタープの中でやったら危ないからさ、焼けちゃうからね、火の粉が飛んでって。リコちゃんの、はい。そんなに焦がしちゃったらダメよ。焦げすぎ。もういいやりすぎ。焦げ取ってちょっと。焦げちぎんなさい。それ焦げすぎ。焦げちぎんな。ママお湯は大好き。焦げ食べちゃうの？ポイしなさい。誰の動物が食べてくれるから大丈夫。ポイしな。美味しいの？焦げも食べちゃうの？この焚き火台が2つ五徳が2つお家にできるんだよね。調理できるんだよね。で2段階で上に上げたので薪を乾かしております。薪を乾かしながら上で薪を焼く、この中にあれだよね、フライパン突っ込んでもいいんだろうね。いい感じ。この中に鶏肉突っ込んでもいいんだろうね。あ、これ私のウイスキーです。お湯割りです。もういいの？もういらないの？マシュマロいらない？お、湯が沸きました。はい、このお湯はポットに開けたいと思います。この辺でやって、ママのウイスキー蒸発しすぎちゃいそう。シープスキンで腰にはあったかいスカートを巻い
寒くない？大丈夫？焚き火を囲んでキャンプファイヤーです。なんか歌って、なんださっきの歌なんだっけ？せーの。眠くなっちゃった？まだ大丈夫？もう少し歯磨きしようね。星が綺麗でね、たく息がしようんですよ。最高。そしてこれ全然寒くないですよ。寒い？大丈夫？食事が終わったので五徳を外し、大きい薪を投入しております。いい感じで燃えてるよ。かな。みーちゃんこっち向いて。眠くなっちゃった？大丈夫？寒い？何？寒い眠いどっち？寒い。もう食べないんで下で薪を乾かし燃やしておりますママは短いでお湯張りを飲んでおります。ニコちゃんは向こうプライムビデオを寝袋に入って見ております。道具は丸く四つに濡れないようにしております。9時なんでね、このまま燃やしたのもいいかな、今日はね。ちょっと水だったんだけど。ちょうどええわ。3時間ぐらいかな。10時ぐらいミコは寝ちゃいました。樽の匂いはしないな。そして星空チェック。見えないか。こうやっちゃうとなんかね、浮いてんだけど反れない。これ飲んだら寝っかな。そして全然充電が減ってません。息が白い。寝てねえか。星空超綺麗だな。
腰が全然寒くないんだよ。寒いからね、ニット帽かぶってます。みんなね、寝ちゃってる人もいます。10時ぐらいかな。